苦しみを賛美に変える。あなた方は、私たちの苦しみに預かっているように、私たちの慰めにも預かっているのです。コリントの信徒への手紙に第1章第7節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。人生には昼と夜があり、喜びと悲しみが交互に訪れます。私たちの願いは悲しいものである必要はありませんが、喜んで感謝しましょう。すべてのものと同様に、永遠なるものはなく、すべては死すべきものである。同様に、夜はすぐに昼に変わり、またその逆も起こります。この体が病気になる時が来たら、病気さえも一時的なものであることに心から感謝することを学びましょう。神はまた、私たちが病気の時、つまり医者が必要な時には、他の人と協力することを教えてくださっています。苦しみに襲われた時、私たちはどう反応するでしょうか？私たちは傷つくのでしょうか？それとも私たちを常に支えてくれる神の恵みを信じ続けるのでしょうか？コリント人への第2の手紙第12章9節。私たちは、喜びと勇気と神への信頼を与えてくださる聖霊の助けによって、周りの人たちを励ますために熱心に祈っているでしょうか？神に頼るなら、神は苦しみを賛美に変えるよう助けてくださり、私たちの唇と心は感謝で溢れるようになると信じています。私は、バハテラ・ラジャワリ・ヌサンタラ・バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛をあげます。あなたの血で私を洗ってください子羊。私の唇に触れ、あなたの霊で私の心を正してください。私は神の栄光を切望します。すべての富よりも、私をあなたに受け入れられる僕にしてください。あなたの血で私を洗ってください。ラム、あなたの唇に触れて私の心をまっすぐにしてください。あなたの御霊によって、神の栄光を懐かしく思うすべての富よりも、私をあなたに受け入れられる僕にしてください。何よりも、神様、あなたにお願いです。金、銀、宝石それは意味がない。もっと近づきたいあなたとの交わりの中で、私をあなたへの忠実な僕にしてください。インドで何年にもわたって素晴らしい実りある宣教活動を行った後、エイミー・カーマイケルは病気になり寝たきりになりました。ドナブールフェローシップの熱心で精力的な創設者として彼は何百人もの少年少女を性的奴隷の悲惨さから救うのに尽力しました。その後、関節炎が彼の体を蝕み彼は障害者となった。彼は自分の苦しみについて不平を言ったり、神を疑ったりしているでしょうか？いいえ、陸軍は今でもドナブールにインスピレーションを与え、導き続けています。彼は執筆も続けています。彼が書いた反省文や手紙、詩は神への賛美と巡礼仲間への励ましに満ちています。アーメン。今日のインスピレーション、賛美は自由な魂の歌です。Ada sebagaimana ku ada, berdiri menghadap tahtamu Bapa, semua karena anugerah-Mu yang telah selamatkanku. Hidup dalam segala kelimpahan, ku layak untuk melayani Tuhan. Semua karena anugerah-Mu tercurah bagiku. Besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu,
Semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu, besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu. Ada sebagaimana ku ada, berdiri menghadap tahta-Mu Bapa. Semua karena anugerah-Mu yang telah selamatkanku. Dalam segala kelimpahan, ku layak untuk melayani Tuhan. Semua karena anugerah-Mu tercurah bagiku. Besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu, besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu,